阪神・淡路大震災は14歳の時に、中学2年の時に、経験しまして、その時に自営業を両親がしておりまして、それが全部もう半壊してしまいまして、そこから学校にも自分も通えなくなりまして、そこがターニングポイントとなりました。でもずっと小さい時からピアノをやっていまして、でも趣味程度でやっていたんですけれども、震災が起きたことによって、阪神・淡路大震災の復興記念のコンクールに作曲部門で出まして、そこで認めてくれる人がいまして、そこで音楽に目覚めました。もしその震災がなかったら、今ピアニストになっていなかったっていうのも何かちょっと複雑な気持ちですけれども、はい。まあ、曲によっても全て違うんですけれども、来ていただきました今日のお客様の一人一人に本当に時間を割いて来ていただいてありがとうございますという深い祈りを込めてまず演奏しております。演奏中はずっともう祈りながら演奏しておりまして、それであとは一曲一曲ストーリーがありますので、その曲の中に没入して、もう音の中に、音の洪水の中に自分が体の中が入っていってるような、そんな感覚で、あとはもう映像としてもう映画のように見えてますので、それをなんか進行していってるような感じですか。はい。今日演奏しました震災曲はですね、日本の方で震災復興記念のコンサートを定期的にしておりまして、そのコンサートのために作曲をしました。で、神戸で演奏会をしないかという話をいただきまして、その瞬間に なぜかすごい音がエネルギーとして入ってきまして、今日作った曲も本当に1日でできたような作品なんですけれども、震災のいろんなことを思い出しながら、はい、作曲をいたしました。